じゃあ私の番行きたいと思います。何色か何？はい、チョコレート。あれよあれよ。まあ何組み合わせるかっていうと、もちろんこれですね。おば。書いてんなよ。大丈夫それ？そんなのは科学じゃねえ。たこ焼きを焼きたいよ。よっしゃ。これからあの各々のたこ焼きを焼くんですけども、うん、たこ焼きに入れるこれとこれと合わせたら最強のたこ焼きできるんじゃないかっていう食材をね、はいはいはい、持ち合わせて焼いてみんなで食べようという回で。なるほど。あ、だからあれってことで、たこ焼き1個の中にそう2個のこの具材でこのバリアージュの話ってことで、はい、そういうことです。はい、なんかもう怪しいいやいや、まあまあまあ、見ときなって、これ画面には映らないんですけど、とんでもないことが揃ってるんですね。まあ見てろ。とりあえず焼いていきましょうか。そうね、じゃあ、一人ずつ焼いていく感じで、僕見せていこうぜ。よっよっ、気合で巻き起こしないで。じゃあ、まず先方、片内周平。たこ焼きってさ、まあ、タコって言うたら海じゃん。まあね、あ、なるほどね、うん、でも、なんだろう、陸の、まあ、タンパク質入れたらうめえんじゃないかということで、はいはいはい、まずこちら、じゃじゃん、ベーコンでございます。あ、なるほどね、まずはね、そう、ま、間違いないよね。間違いない、しかもこれ薄いやつじゃない、もうくっそ厚いベーコンブロックでございます。めちゃめちゃうまかった、うん、普通に食ったけどうまかったです。つまみ食いしました、めっちゃうまかったですよ。食べたけどこれだけじゃつまん、はい、はい、というわけでアクセントが必要だね。なんかベーコンってこうギトギトしてるから、そのアクセントを強めるためにこちらクリームチーズでございます。ああ最高。いい。そう。さらに。まあうまいんじゃねえの。今回は脳みそないんです。脳みそないです。ああ。デートあったんだけど持ってこかれた。なるほど。ちょっと残念。じゃあこいつをねやっていきましょう。はい。はい、いいんじゃない？いいんじゃない？そろそろ行くか。いいんじゃない？君は、うん、お上がりよ。これ撮ってるんじゃけどさ、ただの丸。これなんか別に何も個性はないよね、別に。見た目はね別にないよ、ね。たこ焼きなんてそんなもんだからね。ベーコンとベーコンとクリームチーズ。いただきます。いただきます。あ、いい食レポ。なんかすごい。すごい。ぶつ乗りしてる、ぶつ乗りしてる。なんかすでに美味しそう。うま。あ、え。あ、うんうん、チーズで火力が増してる。あとクリームチーズとたこ焼きの生地感が結構相性いいからね。美味しい、うん、あ、うまいうまいうまい、おかわり。チーズのそば一回冷まされてる部分あるじゃない、うん、いけんじゃんって思って行ったら中から熱々のチーズが飛び出してくるからめっちゃ熱い。じゃあ次行きますか。第2弾。でもタコの代用になるものだったたこ焼きに合うんじゃねえかなということで、どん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 いかないんじゃない。じゃじゃん、カニカマでございます。カニといえば何がある？そう、このチューブ状でかけるものと合うといえば、カニも誘導してる今。すごい、こっち見てくれてる。すごい、こっち見てくれてる。いいね、カニカマと合うのは間違いないよね。間違いなく合うよね。でこいつをね、まあ、たこ焼きで一緒に合わせれば、まあ、最強ということだと考えてるんで、うん、いいでしょう。入れていきましょう。いいね。カニカマ&マヨネーズ。カニカマ&マヨネーズたこ焼き。いただきます。はい。なんかね、多分先入観だと思うんだけど。カニカマとマヨネーズが入ってる時点で、うん、私の脳がね、サラダを認識してる。あなるほどね。うまっ。あ、でもなんか、わかるかも。ちょっとなんか謎の爽やかさがある。本当美味しいぞ。え、ヘルシーなんですか？やってるのは油と肉だから全然ヘルシーでもなんでもないんだけど。だけど、ただで、ね、脳でサラダなんだよな。いや、カロリーは高いはずなんだけどね。これはこれでね。罪を感じない。うま、ん、い、うん、うん。うん。よっしゃ、確実にうまいやつと、はい、ちょっとわかんないけどいけるだろうっていうやつを探したので、わかんないのに、わかんないだろう、いけるやつ、わかんないやつ怖いんじゃけど、先に行くわ。プッチンプリン。皆さんなんか聞いたことあると思うんだけど、プリンに醤油をかけるとウニになる。あるね、あるね。プリンって、でも加熱すると
液体になるじゃん。だから生地と多分いい感じに溶け合って、でさらに醤油も液体じゃん。なんで？だから海が出来上がるんじゃない？でかいね。でかいね。でけえ丸い焼きウニが出来上がるんじゃないかっていう仮説のもとやらせてほしい。サイエンスですよ、これが。俺がドクターストーンだよ。わかるか？俺がドクターストーンを読んで学んだことってのはこういうことなんだよ。いいよ、チャンネル。科学チャンネルだもんね。そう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 。じゃあ、やります。やりますね。マジで？あ、うまい。うまい、うまい、うまい。たこ焼き博士。たこ焼き博士。こんなもんでいいでしょ。じゃあ、これでちょっとやっていくか。やっぱサイエンスなんで。科学は計量がね。計量大事です。量測らないから。そうでしょ、ほら。これ、何グラム？これ、何グラム？心だよ、科学。科学ってな、心なんだよ。あ、でも色合いはね、すごい美味しそう。美味しそうな色合い。良さげでしょ？あの、洋菓子みたいな感じのね、カラメルみたいなね。プリンじゃん。プリン。プリンだ。すーごい、沸騰してる。あー、あー。面白いなぁ、科学って。実験じゃねえんだって。心だからね、科学って心だからさ。謝れ、ドクターストーン。何を見てきたの、ドクターストーン。なんか、心とか。俺、カンシン君が一回でも、科学は心だぜ。科学は心だぜ。ミリシラやめてください。科学ってのは心だぜ。絶対言わん。これ焼けねえぜ。クロム。クロム、これ焼けねえぜ。銀狼銀狼ダメだねこれ。おい、心はどうした？心は諦めんな。これ科学ってのは心だから、心が壊れたらもう終わりなんだよ。わかるか？あ、これいけてんじゃん。ほら、おい、いけっぜ科学。おめ、科学に謝るよ。あ、ダメだ。この科学はダメだ。銀狼銀狼。どうよ。いや、前作と何も変わってないな。まあ、たこ焼きだからね。いただきます。ん、甘じょっぱ。ん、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 あ、焦げてる部分が甘い。ん、うん、うん、なんだこれ。なんか、ヌニヌニした甘じょっぱいスライム。これが俺の科学だ。文句あっか、てめえら。多分これやんだったらもっと砂糖入れるべきだったね。だから確かにね、周りがもっとね。いや、醤油がいらねえ。ウニは？次なんですが、これ大本命でございます。タン塩。あ、絶対うまい。絶対うまい。これはまずね、ここにこのタン塩に合わせるのはこれ、ドわさび。これ絶対うまいでしょ。まあね、うん、美味しそう。もう試す必要ないので、もう終わりです。終わった。試して。試せ。量が結構大事よ。任しても絶命。薬味のビリちゃんと呼ばれた。薬味のビリちゃん。こんぐらいでしょ。そんなに。でかくねえか。真面目なね。ちょっとはないとね、やっぱね、あのちょっと多めにしないと分かんないと思うんだよね。多分。おいおい。あ、これ俺食べる。いける。収まりきってないもん。ひっくり返したら割と。あ、まあ確かに。あと失敗ってやっぱ科学だから。また科学言うと。やっぱ俺の名前は石上千空。謝れって千空。失敗は科学だ。おい、黒部。世の中には失敗がいっぱいだな。言うか、そんな。ビリやってるとトリコの来る。トリコの真似してみて。おい、こいつ。同じじゃん。うめえもんがいっぱいあるぜ。おい。わさび&牛タン。いただきます。あれ、わさび辛くね。わさびない。あれ、わさびね、塊で置いてるから。場所が辛い。嘘。あれだ。嘘。でもうまい。でもうまいでしょ。これ好きじゃん。よっしゃ。日本酒欲しいな。あー、いいね。味としては結構まとまってる感じがある。トータルうまいでしょ。うまい。うん、うまかった。よし、よし。生地とタンは分かれるけど、まあそれはもうご愛嬌。これが科学だ。お待つ。まず、陛下の、こちら、じゃじゃん。まあ、王道よ。クリームチーズは絶対合うもんね。まさに、これ証明されてるけど。クリームチーズとさ、やっぱこれですよ。こちら、ブラックペッパー。そう、王道だよ。間違いないよ。お酒飲みに来てる。お酒飲みに来ました。母ちゃん、これを大量にかけ入れてください。量はどれくらい？ストップって言うまでかけよう。もっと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 。あ、でもこんぐらいだ。うん、いいじゃん。いいね。絶対これぐらいか。
黒くなったね。こいつは科学の匂いがするぜ。まだ言う。いいでしょう。いいでしょう。これ絶対うまいよ。クリームチーズとブラックペッパー。ああ、危ない。オッケーオッケーオッケー。セーフセーフセーフ。あっく。あっく。あっく。うまっ。うまっ。やばい。チーズによる火力は健在。めっちゃ熱。うまい。うまっ。これうまい。ブラックペッパーいいね。これさ、うん、蜂蜜かけたくない。うん、うまっ。甘みがね。蜂蜜かけたいな。蜂蜜かけたら絶対うめえ、これ。絶対うまい。つまみよ、つまみ。うわ、うまっ。優勝ということでね。もっとうまいもの今から作るんですよ。これですよ。これは、じゃんじゃじゃん。みんな大好き、ピザポテト。ピザポテト。ベビーチーズ。ピザポテトにチーズがかかってるじゃん。さらに追加にチーズを入れることによりもっと美味しくなるに違いない。なるほどね。これはね。母ちゃん、バラバラってやってください。はい。うわっ、絶対うまいじゃん。あ、もうこれだけでもうまい。もっと入れます、もっと入れます。はい。どんどん入れようぜ。飛ばす。これが、これがグルメスパイザー。わぁ、美少女アンドロイドのグルメスパイザーだ。グルメスパイザーなんか。わぁ、絶対うまい。ありがとう。食べる。モッツァレラじゃん。もうちょっとモッツァレラ。殺すぞ。よし。いいんじゃない？いいでしょ。いいじゃん。食べるか。お上がりよ。いただきます。いただきます。ピザポテトとカマンベールチーズ。よっしゃ。ピザポテトの匂いすごい。え、すごっ。あ、うん。ピザポテトの香りがめちゃくちゃいい。調味料として強すぎる。あ、これうまい。あ、これうまい。え、嘘だ。ちっちゃいピザ。ピザポテトのなんかサクサク感はなくなってんだけど、うん、ちゃんと芋に戻っててすごい美味しい。なんかそうだね。グラタンみたいな。あ、そうだね。わかる。これうまいな。めちゃくちゃうまいな。めちゃくちゃうまいな。これだわ。俺これ。優勝ということで。もうこれちょっとこれいい温度だった。バクバクいけるね。チーズが強いんじゃない。次はチーズちょっとレギュレーションちょっとこれチーズがレギュレーションが強すぎる、ね、ずるいわ。あの禁止カードを想定しといた方がいいと思う。これ全部美味しくなるもん、チーズあったら、うん、いやー、生ぬるいたこ焼きを作っているお前らじゃあ私の番行きたいと思います。何の何、私の番はもちろんねこれです。はい、チョコレート。チョコレートを食べてみんなでちょっとね甘いもの食べましょうよ。まあ何組み合わせるかっていうと、もちろんこれですね。負けんなよ。大丈夫それ。そんなのは科学じゃねえ。みんな食べてんのか、たこ焼きを。みんなチョコミント好きでしょ。チョコミント好きだから、ね。ミントだろうが。この中でみんなね、大葉とチョコ一緒に食べた人はね、いないと思う。いない。いないよ。なぜいないのか。まずいからですね。まずいから。まずいから。やっぱそこをね、ひっくり返すのが、科学。科学。科学。謝れ、先生。たこ焼きが加わることね、完璧なセレナーデをね、奏でることができる。セレナーデっていうのはね、創造曲の曲なんで、あ、違う、創造曲がレクイエムだ。あ、うるせえな、うるせえな。チョコはいい感じに溶けて、こう、いいんじゃないかな。まだいい、まだいい。チョコはいい。この時点でいいよね。これで終わりでいいよ。で、これでいいよ、これでいい。これでいい、これでいい、これでいい。何するって。バーバカバカバカ。バカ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 。入れ方もさ、なんだよ。あ、終わった。これ一人で食べるんだったら絶対作んないよ。今回ね、4人の被害者がいることで、まあね、自分も含めてんだぜ。自分も被害者だけどね。いいんだ。今楽しみすぎて正座してる。正座してるもんね。それはさ、腹切りとか、そういうマスタイプの正座じゃないかな。斬首待ちの正座。形すんごい綺麗。形めちゃくちゃ綺麗。形だけ。心なしかね。せめて形だけは。君様だけは綺麗。君様だけは。地化粧だけは美しいから。せやな。何これ、見た目ね、そんな感じになってます。うん、じゃあ、いただきます。いただきます。いただきます。すごい、いただきます。うわ。うわ。あ、チョコ強いね。大葉。大葉。大葉とチョコが別々に。あの、すごい。あの、感想としてはなんだけど、うん、チョコと大葉とたこ焼きを同時に。なんかね、三段攻撃受けてる、うん。別に何のマリアージュどころか、そのなんか悪い相乗効果もなくて、うん、あの、チョコと大葉だわ。不人気キャラの修学旅行でたまたま合わせられた。チョコだけ残ってる最後のとこめっちゃうまい。うん、
勝ったな。そう、チョコだけのところでうまい。これ優勝ですわ。チョコだけでよかったもん。チョコだけだとつまんないでしょ。うるせえな。今のところ気心も含めてワースト1位だ。次、まあ皆さんね、もうたこ焼きは食べ飽きたと思うんで、そろそろラーメンが食べたい。バーカ、バカ野郎、もうラーメン。決めはやっぱりラーメンでしょ。デザート、やだ、デザートも食べたけど、どうやって落とし込むんだよ、ここでさ。バーカ、どうやってラーメン入れるつもりなんだ、ここに。このね、上の、このね、そう、上にね、具材が乗ってるので、で具材を乗せることで、皆さんがラーメンを食べることができると。逆説的にね。次、木綿豆腐です。これはね、なぜ木綿豆腐があるのか、私も趣味です。あ、趣味？趣味か。なんか水を切ってる。マリアージュという言葉をご存知でな。知らない。何の脳破壊を受けてる俺らは今。ぶっちゃけラーメンの具は正直いきましょう。まずいもん入ってないから。ああ、まあまあ、まあ、まだまだまだ。これはね、別にいいと思うよ、正直、うん。ラーメンの時代が来ました。皆さんもうたこ焼き食べ疲れてる。まだタコくくってねえんだよ。好きなもん食べな。タコ一つも入れてないのかよ。そうさ、無個性だからさ。タコくん。そう。あ、チーズかな。きっとチーズだろうな。よし。あー、豆腐がー。あー、豆腐。ラストの飾りにふさわしい。大葉なんて食ってちゃダメ。食わされてんだよ、こっちは。大葉を用意。俺許せそうにねえよ。しめえ、陛下が良かったな。ピザポテトが良かった。ピザポテトあれすごかったよね。めっちゃ良かったよな。総評に入ろうか、やっぱり。まあまあ、お前が始めた物語だろ。まあまあ、食おうや。まあ、まあ、いや、これはね、普通にうまいと思うよ。どれだけラーメンに近づけるかだよね。そう、今のところその、前置きがだるいだけだよ。おう、うん。鍋食べてる気分。これ、お好み焼きだねって言うの。うめえ。これ紅生姜欲しい。ああ、紅生姜わかるな。これ紅生姜入ったら絶対うまい。いいな、これうめえ。うまい。これもう一個食べたい。これで一通り食べましたね。じゃあちょっと発表していいですか。ありがとうございます。一人ずつ言ってく。よかったやつ。ピザポテトですかね。うわ、やったー。うまかったよな。うまかった。ピザポテトマジでカニカマが結構美味しかった。あー、うまかったね。カニカマだけなんか一つジャンルが違ったんだよ。ビリーの牛タンパーサーなかなか良かったんで、我が輩はそれかな。日本酒が飲みたい。飲みたかった。いや、俺めちゃくちゃ今迷ってて、リスナーにね、一番美味しかったやつ。あとチョコ。絶対にない。ピザポテト。おーい。というわけで、優勝は、ライザホンダのファンゼル16世のピザポテト&チーズ。よいしょ。おめでとうございます。カルビーさん、カルビーさんがすごい。カルビーさん、もしこれ見てたら。ここまで。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。みんなも大葉とチョコ試してね。おいしそう。絶対に試す。試食。大葉は科学じゃねえ。大葉は科学じゃねえぞ。クロム謝れよ。それで一個思ったんだけど、ちょっとついでにさ、あの本当に海になるのかやっていい？どうぞ。俺やったことないんだよ、それ。確かにやったことないかもね。これで海になったらもう君の科学は必要ないかもね。海だもん。本当に信じろ、科学を。